日が落ちるじゃないですか、うん、暗くなるじゃないですか、うん、でもこれ明るいじゃないですか、うん、これ撮れるんですか？取れる。いけるんですか？いい感じ。じゃあちょっと焼き芋やりますか。ちなみにこれは夜の街明かりだけでも撮れる。あ、そうなんですか。すごい。